料理とは趣のあるもののはずだ。いい料理人は客の好みに合わせた料理を作れるし、いい客は料理人が込めた気持ちを味わうことができる。だからどんなに舌の肥えた美食家でも甘くて柔らかい杏仁豆腐に魅了される。まるで絹が唇を撫でるように、埃をかぶった夢が記憶の中でよみがえり、後味はどこまでも広がっていく。